阪神秋山拓実引退会見冒頭から涙止まらず。今季限りで現役引退する阪神の秋山拓実投手33が15日西宮市内のホテルで引退会見を行った。秋山選手、15年間ご苦労様でした。1年目に救世主のように現れて、当時甲子園で初完封を目の当たりにできて熱狂させていただきありがとうございました。厳しい世界で15年間本当にご苦労様でした。私も同じ愛媛、年齢的にもほぼ同じ世代で秋山選手が西条高校の時からライバルチームとしてプレーしてました。試合の時1回の表、私が1番バッターでいきなり剛速球のデッドボールをもらい交代した時の思い出が懐かしいです。秋山選手、たくさん思い出がありますが、高卒1年目で堂々たる投球でこの先どれだけ勝つのかなとワクワクしましたし、故障にも苦しみながらスタイルを変えて2桁勝つローテーションの柱の一人まで這い上がり、特にカープキラーとして何度も対戦しながら駆け引きで上回る姿は頼もしかったです。今後阪神のスタッフになるのかな、できればなってほしい。様々な葛藤がありながらも長期にわたって現役をやった方の言葉は重みがあるからね。これだけ泣けるってそれだけ熱い男だってことだし、良い思いも辛い思いもたくさんしてきたんだろうな。写真と記事読んでるだけなのにもらい泣きしそうになる。こういう選手はコーチとして非常に迎えてる気がするし、まだまだ若い。一度野球を離れてゆっくりしてからまた指導者として戻ってきてほしいね。ドラフト4位での涙の入団会見、そして涙の引退会見か。入団時と引退時の涙の意味は違うものになりましまね。タイガースで頑張ってくれてありがとう。そしてこれからも指導者など新しい形でタイガースの一員でいてほしいです。一軍で人地雷活躍し、怪我で長らく二軍でも耐えて頑張ってきた経験は必ず指導者として貴重なものとなるはずだ。まずは二軍選手たちの指導から始めてもらいたいね。これからは今まで以上に嫁さんのために頑張って生きてほしい。お疲れ様です。タイガースに来てくれてありがとうございました。本当にありがとうございました。お疲れ様でした。そしてこれからの人生楽しんでください。一阪神ファンより。あっきゃまん A 指導者になると思うわ。今度は阪神タイガースの指導者として優勝に導いてください。絶対巨人を追い越して優勝して秋山を優勝旅行に連れて行こうぜ。ありがとうな、あっきゃまん。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。